くしゃみは太陽を見ると出やすい？光くしゃみ反射という現象により、太陽を見るとくしゃみが出やすくなる人がいます。強い光刺激が視神経を通じて三叉神経にも影響を与え、くしゃみ反射を誘発するためと考えられています。遺伝性があり、欧米人で約30から35%、日本人でも25% 前後の人がこの体質を持つと言われています。太陽でくしゃみ、実は持って生まれた体質かも？あなたも無意識に反応してるかもしれません。